いや、すごいね。なんかここ最近バッて本当に出てきたって感じしますよね。本当だよね。もう解説動画といえばもうズンだもんだもんね。いや、そうよな。ゆっくりどこ行ったんだよ。本当だよ、どこ行ったんだよ。全然見ねえじゃねえか。レイブと、レイブと誰だっけ。おい、ふざけんなよ。レイブ誰だっけ。覚えてねえよ。なるほどね。お母さん、お母さん。はいはい、何よ、もう大きく出さないでも。お母さん、お母さん、お母さん。何あの何を改めてはずんだもんになりたい。そんなまっすぐな目で言わないでそんなこと。お母さん、私たち、うん、ずんだもんになりたい。ずんだもんってあの東北のあのキャラの。ああ、知ってる。なりたいって何。いや、だからずんだもんになりたい。なりたい職業とかじゃないわよ、あれ別に。え、今すっごい流行ってるでしょ、ずんだもん。すごいわね、確かにね。すっごい流行ってるでしょ。うん、なんかいろいろあるわね。いろいろあるでしょ、うん、なんかいろんな解説したり、ずんだもん自体がなんか歌ってみたり、はいはい、とにかくずんだもんってのが今すごいでしょ。すごいわね。うん。だからずんだもんになってお金稼ぎたい。なりたいって何なのよ。なりたいって何なのよね。いや、何が。だから、ずんだもんなりたいのよ。なりたいって何なの。あなたは二次元のキャラクターじゃないでしょ。いや、だから、うん、ずんだもんになりたい。いや、だから分かんないね、意味が分からない。どうやったらなれるのよ。いや、それはもうこっち三段があります。三段あるの。ずんだもんになれる。こっち三段があります。何も三段がなくて言ってるわけではありません。なんでこんなことに三段があるのよ。ずんだもんになったら、だからずんだもんになること認めてほしい。ずんだもんになったら、なってみせなさいよ。ずんだもん。なってみせなさいよね。じゃあ。熱いね。熱いわけじゃないの。なってみせなさいよってことだよね。そうじゃない。見してみろってことですよね。ほんとよ。見してみろってことよ。熱いね。すごいね。で、ずんだもんになったら何なのよ。ずんだもんになったら、お金持ちになるんだよ。いや、その、あれ、なんか結構協力的よ。その、無償とかでやってるわよ。結構。まあ、もともとの成り立ちはでしょ。いや、そうよ。まあだから、その今のずんだもんを、うん、塗り替えさせるというか、わかるかな、本当のずんだもんは私たちになるというか、わかる、認めさせる。ずんだもん、だってもう、ね、まあお母さん知らないと思うんだけど、はい、今、こう出てるあのね、うん、ズボンとかかぶってる緑色の男の子っぽい、ずんだもんじゃないんだよね、ほんと最初のずんだもんって。あ、そうなの。最初のずんだもんって、うん、ずんだアローに変身する。ずんだアロー。うん。ずんだアローに変身するマスコットだったのよ。あ、そうなの。それが今やああなってるわけでしょ。ってことは、うん、あのずんだもんが、うん、このずんだもんになることは全然夢じゃないのよ。夢よ。あ、ずんだもんってもともとずんだもんじゃなかったってこと？ずんだもんはもともとずんだもんだったんだけど、あのずんだもんじゃなくて、このずんだもんだったのよ。このずんだもんがこのずんだもんにはならないよ。夢よ、それが。夢って何なのよね。だから、しかも東北は好きじゃん。うちの家族って。東北好きでしょ。ゆかりがあるわ、ね。ゆかりがあるでしょ。だから、私がずんだもんになる。なるって言ったって、どういうこと。聞いてろ。聞いてるって何よ。ずんだもんだなな、よろしくなのだ。なり変わらないよ、これは。お腹ペコペコで、辛い冬。いや、ただそんな時は、鍋に限るのだ。ただ、体固まらせて喋ってるだけじゃない。でも、美味しい鍋って。あんたも笑ったじゃないね。なあ、ねえ。美味しい鍋って一体どうやって作ればいいんだ。なんで二人いるの。なんで二人いるのよ。今日は美味しい鍋の作り方を解説していくの。なんで二人いるの。それじゃあゆっくりしていってね。ゆっくりじゃない。なのだ。ゆっくりじゃない。これでいいのだ。ノブくん。これでいいのだ。ノブくん。これがずんだもんなのだ。ノブくん、ノブくん。何？ずんだもんやってるんだよね。そうなのだ。これがずんだもんなのだ。笑ってさ、人の夢を。バカボンじゃない。は？バカボンじゃない。何言ってるのだ。バカボン。ずんだもんなのだ。バカボンよ、この子。ママ何言ってるのだ。ママって言ってるじゃない。はじめ。はじめはいないわよね。ママ何言ってるのだ。なんで天才赤ちゃんがいんのよね。めちゃくちゃバカボンじゃない、あんた。バカボンじゃないのだ。まあ、バカボンのパパ、ね。バカボンじゃないのだ。バカボンのパパね。賛成の反対なのだ。だからバカボンじゃないね。バカな大学行ってないのだ。バカもんじゃない。ずんだもんじゃなくて。ずんだもんなのだ。なんで今レレレやったのよ。ずんだもんなの、ずんだもんの動きなのだ。そういや、ずんだもんってバカもんのパパと一緒ね。口調。そうだ、ずんだもん、これはずんだもんなのだ。さっきからママおかしいのだ。あんたもバカもんやってるの？は？何のこと言ってるのだ？はって怖いな、今の。は？はって怖いな。何のこと言ってるのだ？何はって今の。よくわからないの。今のはって何？どっちとか言ってんのよ。
疑問に思ったから使ったのだ。はぁって誰もそのずんだもんだとしたら言わないよ。確かにごめんなのだ。何今のはぁって、いやもう今はぁって何の、友達のお母さんにはって言ったのはおかしいのだ。めちゃくちゃ怖いじゃない。ごめんなのだ。今のそのはぁだけ数が出てるの。ごめんなのだ。先のフェーズいけないわよ、言っとくけど。申し訳ないの。はぁが気になりすぎて謝ってるのだ。いやもう先のフェーズいけないのよ。はぁが気になりすぎて。はぁ、なんでそれ友達を詰めるのだ。めちゃくちゃ怖かったね、なんか今のはぁが。そういうとこ、でもそれは賛成の反対なのだ。あんたバカもんじゃないの。バカに、バカにつける薬ないのだ。巡査やめなさい、なんか巡査だから、あんたバカもん世代じゃないでしょ。はぁ、か怖いな。だからこれが我々のずんなもんなのだ。そうなのだ。中さんもずんなもんやってんの、それやってるのだ、ずっとずんなもんなのだ。終わり？え怖いな今の。え怖いわよな。あんたなんでそのリアクション出てくるの、ずっと。あ、ごめんなのだ。ねえ、まだずんだもんと中さんの狭間にいるのだ。申し訳ないのだ。えまあまあ、これは絵引き出したわ、私はね。あ、そうです、うん、なんで引き出すのだ、友達の絵を。これは私が、だからあんたバカボンに近づけてるじゃないの。なんで友達の絵を引き出すのだ、ね、なんでバカボンに近づけるの。はじめー、はじめバカボーン。あんま見たことない。はじめー、そんな誰かバカボーン。誰かを呼ぶとき見たことない。ママー、そんなに誰か呼んでたっけ、バカボーンのババって。わしは手いっぱいなのだー。だから、何がしたいの。たつんだもんになりたいのだ。で、中さんは、え、あ、もういいわよ、ええわ。ずんだもんなのだ。ずんだもんなの、これ。そうなのだ。ごめんなのだ。何に対して謝ってんのよ。怖いのだ。何がよ、私よ、怖いの。いきなし友達が、あんたと息子と友達がずんだもんになれてとか言って怖いのよ。はい。ごめんなさいのだ。いいのよ、そういうのは。はい。ずんだもんなのだ。なんでそんなこと言うのだ。何よ。確かにずんだもんになりたいって言ったのは僕なのだ。でも、中さん。なんでそんなこと言うのだ。中さん。ごめんなのだ。被害者面。中さん。中さん、ハム太郎やってない？やってないのだ。中さん、ハム太郎よね、これ。ごめんなのだ。ハム太郎よね。あ、この被害者面は、ハム太郎ね。なんなのだ。ハム太郎とバカボンのパパのもの見せられてるだけ？あれで、ね、ハム太郎って被害者面が代名詞なのだ？誰？あれで、ね、ノブくんは。ノブくん誰やってるの？ずんだもんなのだ？絶対違うじゃない。ねえ。ずんだもんなのだ？ヒゲが見えてきたわよ。ねえ。ヒゲとねじり鉢巻きが見えてきたわ。ずんだもんなのだ。賛成の反対なのだ。だからバカボンじゃない。くだらないのよ。自信がないなら言うのやめなさい。ねえ。くだらないことに付き合わせないで。ねえ、なんかすごいくだらなかったわ、この時間。わかった。何をするの？え？何をするの？だからずんだもんになって、お金持ちになる。なれないわよ。なぜならバカボンのパパとハム太郎だからよ。いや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 。でもじゃあ逆に、バカボンのパパとハム太郎でお金持ちになれればいいんじゃないか？それは赤塚不二夫とハム太郎の作者がやってるわよ。権利ってまだある？あるわよ。権利ってないか。切れてたらいけそうだな。そんな何百100年ぐらい前の作品じゃないんだから。まあ中瀬最近権利の勉強してるから、ね、権利の勉強してる。中瀬最近権利の勉強してるからついつい出ちゃう。権利なくなればね、そうすればもう権利とかないんで動画とかで使えるんでって思ったんですけど、そっか、まだ切れてないから。何を言ってるの。じゃあちょっと難しいな、ね、ずっと他人のふんどしで難しいな。変よ。だからとにかくそんなね、バカでもずんだもんになればね、金稼げるの。こっちがバカなのね。うん、そう、ほんと、そうなんだけど、そんなバカでもね、ずんだもん。バカボンと、バカボンのパパバカ。うん。まあ、そんなバカでもね、ずんだもんやれば金稼げんの。稼げないよ。バカすぎるから。なんでだよ。バカすぎるからよ。バカすぎる。だって、ずんだもんの、あれやってる人たちって決してね、あれなんかみんな賢いかって言ったらさ、その、わかんない。高等無形なのよ、あんたらがやってる。だとにかくずんだもんなるんだね。じゃあ、勝手にやってなさい、知らないけど。東北ずんこファミリーになるんだよ。勝手知らないけど、やってなさい。もう、二人で喋ってください。もう、嫌だわ。くだらない。ちょっと、お母さん！ママーごめんなのだ。大変なのだ。どうすればいいのだ。でも、中さんのずんだもんは、どっちかっていうと本家に似すぎてて、あんまハム太郎って感じしないのだ。
反対の賛成なのだ。なんとか言ってみたらどうなんだ。どうなのだ。あまり滑らないでほしいのだ。むきこれでいいのだ。これでいいのだ。魔法カード発動、強制チャンネル登録。ライフポイント4000払い、チャンネル登録をさせる。1345678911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 1